はい、どうも、ヨンフォー監督です。さあ、FIFA 監督キャリアやっていきたいと思います。もうかなり久しぶりになっちゃいました。なんだかんだやってたら、なんだかんだいろんなゲームやってたら、全然やる時間なくてやってなかったですね。2週間ぶり、2週間ぶりぐらいかな。ね、ウィーレとかもちょっとやって、ウィーレやってからほとんどやってないんで、ちょっと操作がかなり不安ですけどね。なんか、怖いわ。ということでやっていきましょう。コメントでもらってたね、先週。これも前も取ろうとしてね、ダメだった。このスカウト不在っていうのはね、ちょっと未だによく分かってないんですよね。人が足りてないってことなんですかね。一応ね、聞いた選手を今、調査に出しました。調査に出したんだけど、どこ行っちゃった。まあ、コメントで紹介もらった、マルコ・サラ。左サイドバックのね、キアーバリにいる。あと、トラーバニーの、フィリッポ・トロモレ、トロメロ選手か。トロメロかな。ね、今調査中でございます。ちょっとね、移籍期間中に間に合うか分かんないんですけどね、まあ、自分的にもね、ちょっといろいろピックアップなして選手を今調査中で、まあ、若手中心にね、まあ、こういう選手は高いでしょうけど、まあ誰か取れたら取っていきたいと思ってます。とこの前ね、紹介もらった、まあ、BDD 君を取っていこうかな。今んとこ、マミリリ君、マミリリ君ね、このね、パス、守備、メンタルがね、非常に低いんだけど、そこが気になるんだけど、22歳で。まあ、安いんで取ってこうかな。ちょっとね、気になってる選手がいるんで、もう一人。これね、この左サイドバックと LM をできる選手ね。リッツォー。110万の1300だから、この人もなんかいいんじゃねえかなっていう感じです。オファーは拒否してるね、この人。ういっす。毎度。毎度毎度。80万お願いします。お、いきなり。安かったかな。いつも心配になっちゃう、これ。よう、よく来たね。1800。1800でいい。どうですか。受け入れられません。なんでやねんお前。失敗しちゃった。ガビゴーン。ずいぶん態度がでかいやつだな。提示してこいよ、そっちから。わかんねえんだよな。だいたいこんくらいですって教えてほしいんだけど、本当に。ボーナス。ボーナスの設定の金額がわからん、マジで。うん。フィーノールトのイケメン。右ウィング。こいつありだぞ。220か。はい。次。ペルージャ。いい選手だけど。この選手の獲得に興味を持っています。あげるあげる。レンタルリストに含まれています。レンタルできる？レンタルしたいんだよな。こいつがレンタルできんかな。指示官が足りないという不満を伝えに来ました。チームが悪い雰囲気になるのを捨てなくてはいけません。どこかのクラブにレンタル移籍するか、たまには知る機会を与えてください。いや、レンタルいいよって言ってんじゃん。たまにはって言われてもな。いくらなら納得すんだあいつは。おい、価値上がっとるやないか、お前。ふざけんな。10万も上がるの、めっちゃうっとうしいじゃん。ふざけんな、こいつ。はい。舐めやがって、こいつ。おい、15万も上がっちまったよ。
マジでこれで失敗したらもう諦めます。そっちから指定してこい。わからんわボーナスとか。ボーナスわからんしマジで。はい、これどう。はあ、なんでお前今給料に2000もらってんだろう。もういい、いらん、すいません、もうこんな生意気なやついりません。2000って書いてあんじゃん。これ失敗したことないんだけど今まで。こいつはもう決定したよ。お、これいいじゃん、リバプール。これはぜひ取ってきたいぞ俺。190万8100。ウィッス。おお、クロップ、クロップさん、あなた会いたかったよ。サインもらっていいですか。サインもらっていいですか。非常価値190万だから190万でいいんじゃないの。どうですか。 OK、 いいぞいいぞ。いくら欲しいか言ってよ。わからないんだけど本当に。これでどう。わかんねえんだよなこれマジで。 OK、 やった、あっさり取れた。いいぞいいぞ。お、もう移籍予算が290万しかない。やばいぞ。新たに加入したルカッチタン、そしてこいつなんとか。いいぞ、早速使いたいぞ。おー、ラッチオ戦じゃん、大丈夫かや。心配なんだけどマジで。久しぶりだし、何せ久しぶりで俺勝てる気がしない。4-4-2でいくか今日は。さあラッツィオ負けたくねー。 OK、 行くぞ、ホームだしな。さあしばらく VA しかやってなかったから怖いぞ。あんなに取られるの。ミリンコビッチ・サビッチ。あー、危ねえ。シュートできるかと思いましたが、ゴールキックに変わります。ガラ空きやんか、ゴール前。頼むわ。お、ゴールキックな、ラッキー。得点につなげるためのプレーです。相手のミスは大きなチャンス。めちゃくちゃ振られる。やばいやばいやばい。深くえぐってからのクロス、もう少しでしたが枠の外です。やばいぞ、だいぶできてないぞこれ。だいぶできてない。よし、めちゃくちゃいいパス、めちゃくちゃいいパス。 OK 最高。動きがありました。両チームのゲームプランも変わってきますよ。試合の動きが楽しみですね。ピットでみっちゃんで行く勇気なかった。いいよアバス。キーパーと2対1の状況になりました。ラストパスを落ち着いてゴールに流し込みましたね。最高じゃん。カイトちょっと立ち上がりの大事な時間に失点してしまいました。いいぞこれは。クルーズマン、セルゲイ・ミリンコビッチ。失点は頑張って防ごうぜ。誰もが活躍を期待するインモービレです。モービルか。この選手のどんな点に注目していますか。やばいな。やはり得点ですね。今シーズンはここまでゴールを量産しています。今の調子が続く限り、よしよしよし、ディフェンダーも止められそうにありません。角度からご覧ください。おい、なめちゃかんよ。カウンター行くよ。オーケー。抜けろ。うそや。フリーキックから試合再開です。なめてんな。特にイエローは出ないようですね。出るわけねえだろ。おっと。よしよ、いい読みでした。よし行こう、よし行こう。ナイチ、ナイス。ここから狙うのか。ダメか。入りません。クロスをブロック。やばいやばいやばい、怖い怖い怖い。頼む。よし、ナイスキーパー。キーパーが果敢な飛び出しで防いでいます。行くよ、宮市亮、行くぞ。
危険な位置です。早い、緊張感が増してきます。低いクロス、枠に行けやばす、ダメか、弾き出します。惜しい惜しい、いいよ、いい攻めだったよ。早めに追加点入れたいな。やばい、ここはよくスペースが見えていました。怖い、おい、かー、危ねえ、危ねえ、それはダメだろう、絶対クリアだろ今のは。危ねえ、危ない。いやー、ちょっと早く1点決めたい、安心したい、頼む。それは最悪、危ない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 。おい、頼むって。セルゲイ・ミリンコビッチ・サビッチ、ダツァリ、コレア、なんでそうなっちゃう。振り抜いた、よかった、そんなところで蹴ってくれて。キーパーが止めました。ちょっともう時間ない。おい、頼むって、危ね。前半終了です。スコアは1対0、うん、なるべくボールキープしたいな。どのような展開になるでしょうか。取った後か、速攻のカウンターで確実に決める。パスが通ります。ゲームを作るパスが光ります。よしよし、ミスタボールを奪われました。さあ、ボールをアタッキングサードへ持ってきました。そこ取られるよ、もうボールになった。取られるのが分かっちゃう。よし、ちょ、選手のプレーがよく下手すぎる。ゲームをリードするゴールを、ダメだ、全然前に運べん。後半も1点取れればかなり楽になります。やばいやばいやばい、絶妙なパス、キーパー止めました。危ねえやばいよ本当に、助けてほしい。ショートコーナーだ、全然取れない、もう内側に。全然取れないわ、ディフェンス。甘す、素晴らしい。またもピンチか。OK。神トラップでしょ、今のは。かなりきつい状況になりましたが、まだ神トラップきた、甘すの。これで今日2ゴール。最初のゴールが決まったのでしょうか。動きがいいですね。ナイスシュート、しかも。力の抜いた、力の抜いたいいシュート、最高じゃん、最高です、最高ですと。点入れられたらどんどん崩れるよ。よしよしよし、相手はもうやばいことになってるよ。メイチ行け、よし、おし、クロチアタ、チャンス来た、かー、来ないか、スーパーセーブに阻まれました。いや、ちょっと思い切った方が良かったかな。よく反応しましたね、チームを救う。ちょっと安全に来すぎたな。アウェーのサポーターが不満をあらわにしています。ゴールの枠に行きません。ディフェンスからのプレッシャーでボールをトライ。 AS モナコが新しい選手を獲得すると噂になっていましたが、やっと確定したようですね。何の話だっつうんだろう、はい、マジどうでもいいよその話。おし、取れる、ちょっと長い、あーちょっと長すぎた、しまったな。何をしてくるのか、邪魔されてるから。ありそうだ、危ねえ、ラッキーすぎる。さあ、前のプレスがきつくなってきてるよ。そういう時こそチャンス。うん、弾かれるね、簡単に。ここでやっぱこの左ウィングのね、控え欲しいんだよなってことで、さっきのマビディディ君欲しかったんだけどな。調子に乗りすぎだもんな、あいつ。でこいつをちょっと上げてディフェンスを強くしていこう。ホエバー君、左できんかな、いいでしょ、右利きだけど、まあいいでしょ。さあ、デビュー戦、この状態で流れを読
できるでしょうか。リバプールの新星。さあどうする、ボールを持って上がります。ここから狙うのか。危ない、強烈な、危なすぎる。止めました。あんなフリーで打たせたらダメでしょう。全然入ってもおかしくない。ナイスクリア。見事なパス。おしおしおし、今のはいい、ちゃんとディフェンスしてた。おし、この調子でいこう。こっち出すな、どうせ。はい、おい、危ね、交代したいんだけど。やばい、ナイスキーパー。さあもう一点決めてく。ラスト、あ、いや、間違った。いやこれはでかいぞ。いやよかったね、シュートを結局倍以上打たれてるけど、もうカウンターが決まりまくりったね。 8.9 か。デミッチャン 8.5、 フレアも 8.5、 キーパーも8。いいねいいね。次はベローナか。ベローナは勝てるんちゃうかなとか言ってると負けんだよ本当に。さあクロトーネ10位のままか。いいよ、4勝5敗、違う、8勝5敗4引き分け。トリノと並んでますね。そしてアバスがもう完全に単独首位に立ちました、16ゴール。さあ金がないんだよな、それにしても。